Thank you.
みんなお疲れ。では報告に行こうか。そうだな。そういえば、報告ご苦労。ラフムの討伐見事であった。しかし磯の神が。彼女のことは残念だった。聖女と呼ばれた彼女の死はベテルの大きな損失となるだろう。五木島も救えなかった。ラフムに狙われた生徒か。その少女についても残念だった。そういえば五木島をさらったラフム、あの悪魔は創生という言葉を口にしていました。ナホビノに戻り創生を行う、あれはどういう意味なのですか。君たちも知っておいた方がいいか。かつて善悪の知恵と永遠の命を合わせ持つ神々をナホビノと呼んだ。しかし創造主の命によりナホビノは知恵を奪われ悪魔へと貶められた。ラフムもその一柱なのだ。奴は己の知恵を取り戻しナホビノへと帰ろうとしたのであろう。知恵を取り戻すことと五木島にどんな関係があるんですか。ああ、創造主は奪った知恵を天の楽園にある木の実に封じたのだ。だがその知恵を封じた実を蛇にそそのかされた人々が口にしてしまった。知恵は人の魂に融合しその子子孫孫へと受け継がれたと聞く。五木島君もそんな一人だったのだろう。自分たちも悪魔の知恵を受け継いでいるんですか。そうだな、そういうこともあるだろう。知恵を奪われ悪魔となった者たちは己の知恵すなわち人の魂を求め続けている。だが神はそれを許してはいない。それはなぜなんですか。知恵を持つ者すなわちナホビノは神の秩序を覆す可能性を持つからだ。その可能性、それが創生なのだ。つまりラフムは己の知恵を取り返し神の秩序を崩そうとしたんです。ああ、でもそれじゃあ彼の存在も秩序を崩しているんでしょうか。それについてはさらなる説明が必要だ。だが今日はもう遅い。また後日に話をするとしよう。君たちは寮に戻り疲れを癒してくれ。はい、わかりました。なあお前、それとアツさ、後で寮の屋上まで来てくれないか。知恵とか創生とかよく分かんなかったんだけど、
結局どうすれば五木島を救えたのかな。学園一の秀才はどうするのが正解だったと思う。もっと早く彼女の苦境に気づいていれば助けることができたのかもしれない。あの悪魔は五木島の心の弱みにつけ込んだ。追い詰められていた彼女はそれを拒めなかった。ただこんな犠牲を生まないために悪魔召喚プログラムを手にしたはずが、自分の弱さに呆れてしまうよ。いや、お前は強いよ、アツタ。お前も妹もすごいなって思った。ダザイ、正しい道を進むには力が必要だ。だからお前のように俺はもっと強くなる。それに強くなれればもうこんな犠牲を出さないで済むはずだ。そうすることがあの二人への償いになる唯一の正しい道だと信じたいんだ。そうか、僕には君こそ強く感じるよ。二人はああ言ったが、君はどう思う、少年？そうか、私はベテルの人造魔人、君をサポートすることが最優先の任務だ。君がどのような意見を持とうと、私は君をサポートすることを約束しよう。おはよう諸君。昨日の話の前にベテル本部から通達が入ったので伝えておこう。君たちの活躍でラフムは倒されたが、混沌の悪魔による東京襲撃を本部は重く見た。このままでは秩序を軽んじられると考え、ベテル全軍をもって混沌勢に攻勢をかけることになった。ベテル全軍ですか？正確には各地から集めた精鋭部隊による攻勢だ。欧州からアジアの諸国からなる連合軍だ。ただし我ら日本支部だけは作戦から除外されている。え、どうして？日本支部は先の戦いで戦力を失い、君たちのような学生に頼るほどだ。それゆえに戦力として期待できないというのが本部の判断のようだ。確かに僕たちでは頼りないのかもしれません。ですが東京を守るためにも我々も魔王軍の討伐に参加し、一刻も早く混沌の勢力を叩くべきです。俺もそう思います。私もそう考えている。故に日本支部は本部の命に逆らってでも作戦に参加しようと思う。よっしゃ。君と太宰君、二人は東京議事堂へ向かってほしい。その地下から中央区方面につながる道がある。地下通路を抜けて魔王討伐に向かってほしい。はい。それと熱田譲るには別の任務を頼みたい。説明があるので残ってくれ。はい。なんだ、今回は別々か。だけどお互いしっかりやろうぜ。では二人は早速行動に移ってくれ。少年、先ほどベテルの意向を説明された時何の発言もなかったが、納得しているのか？そうか、ベテルと同じ考えでよかった。組織の目的と己の意思が反すればそれは苦痛になるだろうからな。それを感じずに済むなら幸いだ。少年、君と私の間に遠慮は不要だ。何かあればすぐに言ってくれ。では迷わず任務を遂行しよう。